はい。今日もですね、バイオハザードリベレーションズ前回の続きからやっていこうと思います。前回なんかね、天井からでかい敵出てね、まあ、倒したってのね。うん。普通に倒せましたね。うん。あれぐらいだったらね。てか難易度が簡単にしちゃったから、まあね。それあれなんだけど。うん。そうそう、次はなんだまさか、ここでちょっと一回、前回ちょっと止めちゃったんだけど、ここで終わりとかないよね。まさかそれはないと思うけど。なんだ。お、こいつはなんだったっけ、小屋の方に、なんか、ヘリいじってた人か。ほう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 。あ、なんだあららららら。どっちみち死ぬパターンこれ。そういえばさ、この間とちょっとこういうイベントなんだろう、ムービーとかね、ちょっとねスキップしないでやろうと言ったけど、間違えた。違った。今の衝撃すぎてちょっとちょっと待ってすげえ、ちょっとこれ過激だな。過激だね。これ大丈夫なやつかなバイオハザードこんなちょっとあれなんてきたじゃない。ちょっと血とかね。うわまあで、さっき言おうとしたことは前回だったかな、だいぶ前にこういうムービーとかね、なんかスキップしますとか言ってたけど、してませんねちょっとね、まあ場合によってってことではい、まあよろしくお願いします。はい、さあ、始まったかな。あらマジか、さっき言ってたこと当たったマジかよ。じゃあここまで行って前回止めればよかったですね。ちょっとスキル、はい、じゃあちょっとここら辺はちょっとカットでいきましょうか。よし。この建物の中に入るのかな。もしかして次キャラ変わるのかな。バリーなのか。そうか。そこに案内してほしいんだが。はい。できるか、ナタリア。で、あそこに行くのね。今度はバリーだね、したらね。はい。ってことでバリーでね、武器の方は買ってないね。したらじゃあ行こうか。そんなはずがない。こっちに行けばいいのかな。なんか、バイオハザード4でなんかこういう、なんか洞窟ってかトンネルかあったな。なんかコウモリがね出てきたな、あの時。よし。それじゃあちょっと。したらここには何があるのかな。また、この間みたいなとこかな。スレンダーマンが出てきそうな。もうあそこは嫌だぞ。やりたくねえ。もしかして、違うか。タレ発見。金みたいのか。何かないのかな。ちょっととりあえずこいつで、アイテムが、あった。トパーズ他にアイテムはないかな。ちょっとね、アドバイスもらって、バリーでやるときはね、ちょっとね、このナタリアでね、やった方が、なんかね、敵とかね、どこに、周にいるかとかね、わかるからね。何これ。バリーバリーで、なんか、首に下げてんな。何これ。エドワード・トンプソン。特にないね。だから俺は反対したんだぞ、モイダ。それではちょっと一
まためんどくさいとこかな。でもなんだったっけ、塔みたいなとこ目指すんだよね。あれだ。あれあら、なんだ今、見間違いか。何や何隠れてろ。マジか。あいつか。不意打ち。こいつでも不意打ちできんだ。ほー。あら。ケツの方から、コアが出てきたな。他にはいないかないないかいなさそうだね。まあいいや、先進みましょうか。はいはい。んで、こっちにはなんだなんかめっちゃあるね。家が、ボロボロになった家が、すごい大変なことになってるけど。ほう。いや、ちょっと行こう。はよ。ちょっと、気づかなかったぞ、今。ちょっと、何こいつ、新しいタイプこんなの前いたっけ？足か。よし、足、よし、オッケー。そうだ、ナタリアで行くことをすっかり忘れてた。じゃあ、まずこいつで進んでいこうかな。周囲には敵いなさそうだね。どっちから来たっけ？こっちだったっけ？どっちだ？こっちは開かないかな？鍵か。ってことはこっちなのかな？こっちだったっけ？間違ってないよね。ここか。マジで。敵がいるってことか。どこだ？なんだ？これのナタリアでもこれって、投げれることできるんだ。こういうのはね、こういうやつに持たせた方がいい、なんかいる。見つかってないよね。したら、ちょっとバレないようにちょっと近づいて、いきたいと思うんだけども、怖いね。さて、できれば背後から近づいて、キルしたいんだが、怖えぞ、ちょっとバリに切り替えてからの、今のうちに、よし！オッケー。あと敵は、どっかにまだいたよね。あっちか。いた。いるぞ。さて、見つかってないよね。バレた？見つかった？とりあえず、離れよう。見つかったのかどうかわかんねえぞ。見つかっちまったよ。まあ、ほっといてもいいんじゃね、別に。ねえ、こいつね。ほっとこう。弾無駄だわ。別にね。まあ、そんなね。弾無駄にしたくないから。さて、ここか。で、ここに乗っけて上がるのかな？どれ。敵、うわ！危ない。来てね。何が起こった今。何が起こった？間違えた。おい、何やってんだ、バディ。マグナムじゃねえ。オッケー。間違えた。リロードしようかなと思ったっけ。これどうやって上がるんだっけ？バツか。で、ここ上がってからの、どうするんだ？あいつ来んのかな？登ってこねえぞ。まあいいや、ほっとけば上がるか。あそこにもあった。はい。これ取ったら何があるんだろうね。まあいいや。後でわかることだから。はい。ナタリア来ないね。ついてこい！よし。今ついてこいって言ったから多分来るだろう。そのうち。ライフル来たー。よし。鍵取った。これで、さっきの開かなかったところに行くわけね。じゃあちょっとこれ開けてからね、さっきのがちょっと戻ろうかな。ずれちまった。よし。これ、オッケー、ビンゴ。それでは、パーツ入ってた。あと入ってないよね。入ってないから。それじゃあちょっと、さっきのところ戻ろうか。
よしよしよし。さてと、ここだね。よし、ここの鍵開けて、落ちてきそうだな。バイオハザード4みたいになんか逃げるとか。あ、大丈夫か。大丈夫だな。あそこか。もうちょっとじゃん。あそこに行けばいいんだね。はいはいはい。村を抜けて遠い向かい。どっから行くんだこっちか。あ、そうだ。一応ナタリアでね、切り替えていかないとな。あら、壊せないか。ライフル。これは助かる。ライフルはね、強いからね。威力が高いし。ただちょっとね、連射ができないっていうのはね、悪いとこだね、ライフルのね。リロードがちょっと遅いっていうのもあるし。その代わり威力が強いね。やっぱ 100% いい武器ってあんまないもんだね。これはモイラーでやるのかな。だってバリー持ってないし、ね、ナタリアもできないもんね。なに何のことちょっとどれ怪物今敵だ見えなかったけどな。なんだ何どこどこにいるって、エンブレムあれ。あ、ちょっと壊しとこう。よし、あれ敵なんかいないけどね。どこにいるの？あ、そうだ、そういえば、確か入れるとこあったよね。この間、クレアで見たとき、ここら辺だったっけ？あった。ここだよね。ちょっと入ってみよう。何があるんだ？暗くてあまり見えないけど、瓶持ってないか？何持ってんの？はあ。これいらないような気もするけどね。アサルとか、これ渡しとけばよかったなぁ。64か。何これ。で、地図か。なんか武器的なのがあればいいんだけども、ないか。ここに、あるじゃん、これ。よいしょ。よし、オッケー。何入ってんだろう。あれ持てるかな、どっちみち。これか。エメラルド。いや、でもな、欲しいんだけど、間違えた。持てないんだよな。とりあえず、まあいいや。まあこれはいいやっていう感じで。はい。とりあえずなんか、見えない敵いるみたいなこと言ってたから一応ナタリアで行動しとこう。なんか怖いから。またボス出るとか。なんだなんか感染したとか。なんだあそこに何かいる。見えるのか？どこだ？教えてくれ。どこ何なんかいるの？近づいてきてる。何これ。なんか今血出たの？マジか。見えないタイプ？なんで俺。うわ、これバイオハザード6に出てきたなんかこんななんかでかいやついたよな。教会みたいなので。そっくりだわ。まあいいや。見えない敵か。これはきついの？ちょっと、ナタリアで行かないと、あそこにもいるな。よし。あれ、いねえぞ。いた。でも意外と体力中はあんまり、多くはないから、大してそんなあれだね。ただ気をつけてればね。他に行くところは、てかなんかアイテム、なんかナタリア専用の武器みたいなんてないのかな？あればいいんだけど。やっぱこれくらいかな、あれとしたら。一応、ルビーか。どうすればいいんだ？マップ見れば、あれか。今まで気づかなかった。多分、この青いとこだよね。なんかある。なんだ？これは何でしょう？お金と、これは
ハンドガンバディに持たせて。これパーツちょっと一回つけようか。ナタリアさっき取ったから、それでいけるはず。はい、では今つけ終わりました。なんかね、反動を抑えるってやつだね。ちょっとね、マグナムにね、ちょっとつけてみました。あ、でもマグナムあんま使うことないか。で、まだショットガン取ってないからね。ショットガン取ってたら、ショットガンにつけようかなと思ったんだけども、まあとりあえず、マグナムにつけてみました。反動が大きいのでね、マグナムは。で、やってみました。こっちでいいのかな？こっちから、違うんか。ってことは、なんだったっけ。クレアが、なんか通ってた。クレアたちが通っていった場所を行けばいいのかな。あれこっち？なんかいるだ。なんだ気のせい。いた。ちょっと、もったいねえから。よし。オッケー。あれ、こんな道あったっけこんな道あったかな。まあいいや、覚えてない。あれ鍵閉めたんじゃないのクレアたち。まあいいや。どこだ？何もないよな。ちょっと、こいつで行こう。ちょっと、敵はいねえか。ほう。ここ行くのね。暗いな。暗い。そんじゃ。何あれ。これは、生きてるのかな？一発で死んだ。じゃあ寝てたってことか。豚さん、犬のような豚さんが。そんじゃ、やべえ。なんでライフル持ってんだよ。当たんね。ちょっとどこだ。ちょっと、よし、倒したかな。オッケー。なんかね、当てるのがなんか、あまりうまくないからな。はい。よし。ここはなんだ？あら、雨降ってんの雨か。敵確認をしとこう。あらら。お母さん死んじゃったんだね。あらら。ほんとだ。あそこの扉を抜ければいいかな。いやー、すげえな。カラフルな。あれだね、これマンションなんかな。なんか、まあいいや、どうでもいいや。さて行こう。これは、まあいや、こういうのは、スルー。ビンゴせいか、こういうのやった方がいいのかもしれないけどな。あんまり、なんだよな。さあ、なんだ？なんか、誰かに見られているのか。なんだろう。上からだったよね、今の。ここか。ここに来たんだ。何？くそ、不意打ちしようかなと思ったんだけど。足か。足多いな、やっぱ敵って。今度は違う部位？どこ？あんま近づかない方がいいよね、この敵。頭かい。なんでわかった？てか、投げただけで出るってどんだけ脆いやつなんだよ。よし、したら、こっちか。さては、なんか階段が出たけど、これはどっち行くべきなんだろう。下行こう、とりあえず。下から調べていって。マジで？火薬ゲットしたけど、瓶は特に、いいよ、これ、渡しとこう。とりあえず、ナタリアで行動して、で、弾がちょっとね、アサルトライフルね、ちょっと使っていかないと
アイテムの、欄の方、スロット欄の方もね、ちょっといっぱいだから。ね、ドリルか。なんかあそこに敵いるな。またこの間のバグじゃないよね。違うか。それでは、ここどうするんだ？あれ、他行けたっけ道。他行けるとこあったかな？ドリル取らないとあれだし。あれ、ここ通れなくね？こっちも行けねえし、こっちからさっき来たよね。さて、あ、ここか。調べてなかった。まあ、ちょっと待って。よいしょ、オッケー。地図。まだ敵いる？声聞こえなかったかな？あー、いた。見つかっちまったか。どれ。こいつはどこだ？地味に速えな、こいつ。あら、これ。どこだ、頭？ちょっとリロード。ショットガンないか。あ、そうだ、さっきアサルトライフル使っていくって言って。こいつ頭か。頭。ちょっとやべえ。よし、オッケー。あ、そういえばこいつ火に弱いんだからな。あれ、やればよかったな。でも1個しかないからな。どっかに落ちてないかな。機敏は落ちてなさそうだね。まあ、いいや。なんか、そのうち、やつの、もうちょっと強い版出てきそうだからね。その空き瓶あればね、拾っていかないとね。てか、布も必要なのかな？布って、アルコール。そっか。どうなんだかよくわかんねえけど、ここ不意打ち狙えるんじゃね？ちょっとで隠れろ。見つかってないよな。大丈夫。オッケー、不意打ち行くぞ。不意打ち。あ、くそ見つかっちまった、クソやな。いけると思ったんだよな。あれ、走ってバーって行けばよかったな。失敗した。くそ。まさかそうで見つかるとは。なになんか、新手のやつが来たぞ。こいつはなんだ？なに投げてくるやつか。もう、あれ今避けたのになんで？くそ。見えねえ。治った。避けたのに、またお前かよ。よっしゃ。ちょっと待って、後ろにいた？後ろに横にいたか。ちょっとやべえ、ちょっと。急げ、やべえ。あらら、殺される。やべえ、落ち着けよ、俺。ちょっと待ってよ。やべえな。こういう時、火炎瓶、これが。なぜ当たらねえ、こいつには。リロード。よし。当たれ。よし、オッケー。さっきのやつ倒したのかな？いやー、びっくりしたな。まさか、横から来るとは。どこだ？そういえばライフル持ってたんだね。さて、これやらせといてキャラ切りか。できないか。じゃあ、ほい、解除。拡張パック何のやつ？何のやつだ？何のやつだったんだ？多分、あれか。これだね。なるほど。アイテムいっぱい取れるのかな？これでね。はい。よし、さて外に出たねそう、クレアトがここから出てきたんだ。今度はこっちからか。ほう。確かここから入るんだよね。なんかいた？気のせいか。なんか今敵いたような、気のせいだった。わお。あいつは、不意打ち狙いたいとこだか、いけるかな。やべ。なぜ気づいた？やっぱり走っていかないとダメなのかな、これって。ギリギリまで近づいて、そこから、やるとか、しないとダメなのかね。見つかるな。
あ、それか、ライトかもしれない。原因。ライトつけっぱなしで行ってたからかな。ちょっと実験してみよう。同じようなことだったら。なんかいるぞ、あそこに。なんだなんだなんでこれ撃った方がいいよね。ちょっと撃ったらどうなるんだろう。よいしょ。普通に、ぐちゃってなった。わ、なんか来た。あ、ちょっとライフルじゃない。あ、されたライフルだ。これで、行かないと。よいしょ。オッケー。これ弾減りやすいな。さっきいっぱいあったような気がしたけどな。はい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 。よし。ここは、あ、レバー押したとこか。なんか敵、どっかに、いるぞ。どこだどこだどこにいるの？近くにいるんだよね。どこだどこだどこにもいねえ。でもあそこだよね。いないじゃん。見えないよ。しゃがんでみる？いないよ。ここの扉の中。あ、でもあそこは記録なってるけど、そこではないと思うんだよな。ここでは、この扉の先かな？さて。あ、違うか。なんか誰かいいのかなと思って。なんか若干ベッドが盛り上がってるから。布ゲット。あ、なにこれ？こんな穴あったっけ？あら、ちょっと待ってよ。こっちに切るかな？あうち、ちょっと下降りちゃったけど、登れないか。まあいいや。こっち行こう。いいのかな？なにどこおい、あっちか。よし、オッケー。なんか、手術室だね。多分ね、そうだよね。ここか。ここに出たんかい。はい。で、ちょっとバディの体力もちょっとあれなってきたから、回復したいところだが、どこにいる？いた。ちょっとね、まあもうちょっと体力あと1回ぐらい食らったら、回復しとこうかな。こっちなのかな？こっちは、なんかいる。あ、しっけ。危ねえな。何もアイテムないかな。さて、ここに出た。戻ってきたんじゃねこれ。ここか。バリー早く。どこ行った？なんでこんなとこに引っかかってんの？さあ、行きましょう。急ぎましょう。さて、じゃあ、塔の方にね、そっか、さっき言ったか。どこだ。同じとこだね。クリアで行った時とね。ってことは、この青い扉だね。それでは、向かおう。なんだ。なにまた誰かに見られている。許さない。誰かに恨まれてとか。怖い。さて。パーツ取ったよね、さっきね。ダメージ。ダメージは、やめて。こっちにつけとこう。はい、オッケーです。それでは。近くでモイラあった。ほう。で、こっちの扉になんかあったよな。箱みたいな。なかったっけ？なんだこれ。ここくぐるのか。なんか、やばそうな血が。なんだ？気をつけろ。今ちょっと聞こえなかったな。箱があったよね。これだ。さて、またパーツゲットしたね。ちょっと、つけとこっか。よし、はい、終わりました。なんかロングマガジンだったみたいですね。とりあえずね、ハンドガンにもつけてるし、このね、
アサルトライフルにもつけてあるから、ライフルにね、そのロングマガジンをね、つけさせてもらいました。はい。これなんだ ?2 って書いてんの？何が 2？ どこだ？こっちか。よしよし。アサルトライフルの弾。わばばば。なんか、何これ。椅子がある。なんか、さっきまで誰か座っていたかのような、なんか感じだね。はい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 。では、急いで。どこだったっけな。こっちはさっき来たから、こっち向かっていけばいいのかな。向こう側。またあいつが出てくるのか。見えない敵が。ここは一人で行くパターンか。オッケーオッケー。なんかいるけど、これ。まあ武器持ってるから、こっちは見えるし。出て投げんだ。あ、出て投げんだ。これか。あらあらららららら。よいしょ。これ倒せないのかな。倒せるよね。これ石投げただけで倒せないの。とりあえずおびき寄せといてからの石ゲットしてでまたぶつけると。どうせこいついただけでしょ。さてじゃあ回収してば危ねえ危ねえ。ほうほうほう。倒した？あ、倒すんじゃん。いけたいけた。んで、どこに行けばいいの？とりあえず、なに待って、あれ？あ、オッケー、倒した。上だったのかな？上なんかあるかな？さて、今上までちょっと来たけども、なんか、道はあるね。なんだごめんなさいって言ってる。あ、なんだっけ。名前忘れた。あいつが乗ってたヘリか。どうす、あ、これを押すのか。まったくどこもかしこも異常だな。よし。これで通れるわけだ。よし。ほう。おお。ぶっ壊れた。よし。これでもさっきの道、ではないか。ではなさそうだね。それではちょっとね、今日はね、この辺に終わりにしようかな。はい。それではですね、今日はね、この辺で終わりたいと思います。それではまた見てください。それではご視聴ありがとうございました。